はい、どうも、こんにちは。たっかきっちです。さあ、今日はですね、はい、右下見てもらうと通り、たっかきっちは僧侶になってまーす。まあ、今日ね、ライブの方で、ダークキング5をちょっとね、行かさせてもらえたんですけども、まあ、その時にね、ヒットポイント、天使の守り、聖女の話になってね、これをちょっと知らない人もいると思うんでね、今日はお話ししていきたいと思います。まあ、何をかと言いますと、こちら、聖女の守りということと、あと天使の守りのね、因果関係のお話をしていきたいと思います。まあ言うてもね、一世代前は僧侶がね、かなり強い、教職って言われていた、職業なんですけども、まあその理由としては、こちら、この聖女のお守りっていうね、特技があるから強い。って言われてましたね。まあ、天使の守りもね、強いんですけどね、死んでしまって、もう確実に生き返る僧侶専用の特技っていうことで、これをかけとけば、死んでも、自動的に生き返るっていう特技になっております。聖女の守りっていうのはね、ヒットポイント半分以上、特殊を免れる僧侶専用の特技っていうことなんですけども、ヒットポイントがね、半分以上があるときに、HP1 で、生き残れるっていう技ですね。これがまたかなり強いんで、これさえかけとけば、一撃のね、ダメージ、オーバーキルするダメージを受けたとしても、聖女のお守りのおかげで、ヒットポイント1で、生き残れるっていうことなんですが、まあ、それにとってね、条件があるんです。条件が。こちらね、聖女の守り。まあ、書いてある通り、ヒットポイントの、半分以上ないと、この効果が発揮しません。例えば、ヒットポイント600あれば、300以上ないと、この特技が発動しない。500だと、250以上ないと、特技が発動されにくい、発動されないっていうことなんですよね。最近ね、まあ、僧侶のね、出番がなくなっちゃったんですけども、まあ、どんな、モンスターに合うかというと、まあ、いわゆる聖女系、主にね、すごく有名なのが、まあ、ダークキング。だとか、レギラッゾだとかのね、モンスターなっております。まあ、あとはね、最近で言えばガルドドンだよね。まあ、あれも聖女ゲーなんですけども、構成が、まあ、僧侶が入ってないんですよね。まあ、僧侶が入ってるとちょっとね、まあ、火力が足りないということで、はい、僧侶さんね、最近出番がなくなって、賢者さんにね、はい、その席を取られてます。でも言うても、言うてもですよ、まだまだね、ダークキング5だとか、レギルラッゾか、に対してのボスは、僧侶はね、健在な、教職なのでね、やっぱり僧侶の居場所はまだまだありそうです。まあ、次のね、聖守護者もね、どうなんでしょうね、構成的に僧侶が生き残るんですかね、はたまた賢者なんですかね、それとも、ね、デスマスター、今流行りのデスマスターなんですかね。まあ、っていうように、話は逸れちゃったんですけども、いかにこの聖女の守りが強いかっていうのを、今日はご説明させていただきます。ということと、それによって伴って、僧侶と、これはキメラの対しての話なんですけども、まあメインでね、今日は何を話したかというと、これがメインなんですけども、ヒットポイントを偶数にするのと、ヒットポイントを奇数になってるのとは、すごくね、大きな意味が違います。最大値ヒットポイントね。例えば今704となっております。キメラが490っていう形のヒットポイントになっております。はい。これが、もし例えば今偶数に合わせてるんですけど、これ僕。これが奇数だと、ちょっとね、戦闘が難しくなる。まあ、一個ハンデを抱えるっていう形になっております。なんでですか、高木ちゃんって気になるよね。うん。これを今からちょっと詳しく話していきたいと思います。まずそれに対してね、話す前に、ね、レギラッツォ、ダークキング5、ね、これね、ヒットポイントを高くするなって言われてるんですよ。ヒットポイントをね、高くするなって言われてるんですよ。はい。まあ、なぜかというと、まあ、聖女がかかりやすくするだから。まあ、って言っても、ピーンって来ないよね。なので、ちょっと直接、言ってきたいと思います。はい、ってやってきました。でも、高木ちゃんヒットポイントって高ければ高いほどいいんじゃないのっていうね。はい、そこのね、にわかの底の君な。はい、まあ、ある程度やっぱり、ヒットポイントは高い方がいいボスはあります。ただし、レギラッゾ、だとか、ダークキング5。この二つはね、ヒットポイントをね、低くする理由があります。それはというと、まあ今から説明するんですけども、まあちょっとね、今最大ヒットポイントできるだけ高くしてやっております。最大ね。うん。はい、ってことで、ダークキングいきます。まあ普通にやります、最初は。
はい、ってことで、これで、1に残りました。で、これ早くね、かけないとね、やばいよね、ベホマラーを。で、正常、かかってるね。ベホマラーをかける。ね、スノベホマラー。スノベホマラーかかってます。ね。で、これで、あ、正常がかかってるからって言って、ドーンって受けたら死んでしまいます。これが、いわゆる正常ラインが、ヒットポイントが高くなってるから、正常ラインが高くなってるんですよ。だから700の半分、350かな、約352かな、352のヒットポイントがないと、正常ラインが次新しくかかったとしても、正常がかかったとしても、耐えられません。死んじゃいます。はい、これで1で耐えました。これで急いでちょっとベホマラーやります。やらないとね、壊滅しちゃうからね、ベホマラー、はい。高吉のね、回復魔力、素の回復魔力、祈りなしの回復魔力じゃ、回復魔力じゃ、足りなぜ。足りなくずヒットメーター280までなんとかギリギリ回復しました。で、これで、ダメージを受けたら、はい、ドン、レーザーでこんがり焼かれます。まあ、なぜかというと、聖女が半分以上、ヒットポイントの 50% 以上に達してなかったから、ね、見事やられました。に対して、こちら。今回、高吉のヒットポイント、560。かなりヒットポイント下げました。こういう場合は、じゃあどうなりましょうか。見ていきましょう。はい、ってことで、1残りました。で、祈りも入ってない時にベホマラーをします。ほい。で、281。ね。これで281っていうことは、これでダメージを、致死量を食らったとも、ほら、ね、ヒットポイント1で生き残る。まあ、こういう感じになっております。っていうことで、ヒットポイントを低くすると、まあ、スノベロマラでも、正常ラインに届く。ヒットポイントを上げることによって、最大ヒットポイントの最初は前半は704でした。半分のヒットポイントで、正常ラインっていうことは、352っていうことになります。352なんですけども、祈りのなしのベホマラーだと、ヒットポイントが、280ぐらいしか回復しません。で、それで連続攻撃を受けて、正常がかかったとしても、正常ラインに達してないので、正常を受けても死んじゃいます。だけど、ヒットポイントを少なくすることによって、スノベホマラーでも、回復して、正常ラインに達するヒットポイントになっております。なので、ヒットポイントを低くすることが有用になってくるんですね。はい、次にですね、こちらヒットポイント今、高吉591となっております。最初にも話した奇数と偶数ヒットポイントをね、することによってどうやって大きく違いが出るかっていうのをやってみたいと思います。はい、ってことで591で最初に行ってみます。はい、天使で生き返りました。天使で生き返った場合って半分のヒットポイントで生き返るんですけども、295なっております。ね、半分生き返ってじゃあ聖女効くんじゃないですかって高木言っちゃうと思うよね。はい、一回これで食らってみましょうね。295で、ヒットポイント食らった場合、ちょっと待ってね、これはワンパンで死なないからちょっと逃げて、ちょっとワンパンで死ぬようなね、プレスとか通常が来れば、はい、ドン、はい、キングプレス。はい、ワンパン。あれ高木ちゃん半分ですよね。天使って半分のヒットポイントで効くんですよね。聖女って半分で効くんじゃないですかね。こういうことが起きるんですよ。っていうことで、次に、ヒットポイント582に合わせました。582。これ偶数ですね。591と、582。まあ、ヒットポイントは明らかにこっち減ってるんですけども、同じ天使を、で、生き返った直後にダメージ受けても、はい、291で生き返りましたね。こちら。で、まあ、これはまだ食らわないね。で、聖女をかける、ドン、はい、聖女で生き残りました。あれ、高木ちゃん、さっきと同じ状況ですよね。天使で生き返ったすぐにね、聖女かけて生き返ってダメージ食らってさっき死んじゃいましたよねって思うよね。なんでこういうことが起きるかと言いますと、591の半分って 295.5 なんですよ。
でも画面上では295で生き返りました。小数点は切り捨てられるんですよ。ってことはこれは 50% で生き返ったわけではなく 49.5% かな、うん、49.5% で生き返ったんです。ってなると聖女のラインっていうのは半分以上、ヒットポイントの半分以上をじゃないと聖女ラインに引っかかりませんという条件なので、このヒットポイントを奇数にしていると聖女ラインに引っかからないんです。なので、はい、今後ね DK5 行く僧侶の方、レギルラッド行く僧侶の方ね、こちら聖女系になっておりますね。ヒットポイントをね計算して戦ってください。なので僧侶と、もしくはあとキメラでですね、今日天使がある場合なんだよね。天使ってヒットポイント半分で生き返るっていう特技なので、こちらを奇数にすることと偶数にすることによってはかなり、戦闘の持ち運びの有利不利が現れてくると思うので、必ずキメラを連れてく方、もしくは自走量をやる方は偶数にヒットポイントを合わせてください。じゃあね、どうやって奇数偶数を、変更するかっていうのは簡単。まず最初に、不思議なカードですね。不思議なカードでヒットポイントが3ずつ変更できるのかな。ヒットポイント、こちらを3とか増やしたり、もしくは金のロザリオですね。こちら金のロザリオのヒットポイント合成効果がヒットポイントの場合って最大値ヒットポイント3なんですよ。うん。で、これが最大値3つついてると9なんですよ。なので奇数な方はこれを装備することによって偶数にできます。で、偶数の方は金のロザリオ攻撃力バージョン、こっちの方あればこちらで、偶数を保てますので、こちらで調整してみてはいかがでしょうか。宝珠ではヒットポイント2ずつですか、変更はできませんので、調整ができませんので、偶数だったらずっともう偶数になっちゃうので、基本的にね、ヒットポイントを奇数で増やせれる、調整できるアクセサリーでね、調整してみてはいかがでしょうか。今日は聖女ライン、奇数、ヒットポイント奇数、偶数でのね、有利不利の、動画でした。ってことで本日もご視聴ありがとうございました。また見てね。バイバイ。